皆さんこんにちは。各位观众朋友大家好。台湾ダーのちょこっと台湾語フレーズ、台湾ダー欢喜講台義のコーナーです。台湾の形をしたキャラクター、台湾ダーと一緒に台湾語を覚えて、台湾の人たちともっと仲良くなっちゃいましょう。今日は一番大事な感謝の気持ちを表す言葉特集です。多謝。これが一番基本的なありがとうです。2回繰り返して多謝多謝のように言うこともあります。ではもう一度言ってみましょう。多謝。谢謝。これは元は中国語のシエシエから来たものです。多謝より軽い時に使います。どうもみたいな感じですね。ではもう一度言ってみましょう。谢謝。感謝。これは漢字で書くと感謝。日本語と似てますね。多謝よりも少し形式ばった感じがします。丁寧に、そして心からありがとうございますと言いたいときに使うといいと思います。ではもう一度言ってみましょう。感謝。实在真多謝。最後にこれは多謝の強調版です。实在も真も両方とってもというふうに強調する言葉です。なので、实在真多謝はとってもとっても本当にありがとうという感じですね。ここぞという時に使ってみてください。それではもう一度。实在真多謝。それではまた次回もお楽しみに。よかったらチャンネル登録してくださいね。感謝大家收看，咱再会。